皆さんこんにちは、佐々木ひろのです。今日は2021年9月の六白金星の運勢をやります。このチャンネルは家族のための九星気学を分かりやすくお話ししています。ご興味ある方はぜひチャンネル登録お願いします。はい、では六白金星の9月ですね。こちらの5つの項目のお話をしていきます。その前に遁光盤を見ていきましょう。2021年六白金星は真ん中にいますね。これ年盤になりますけどね、真ん中にいます。そして9月の月盤は青い方で、六白金星は南東の運勢がいい場所に来ています。9月は7日から10月7日までの運気、そしてこの月盤は年盤の上に乗っかっているというイメージをしていただくと、五黄土星が下にいて六白が乗っかっています。五黄土星の気を浴びた六白金星という9月になるんですね。では1番の全体運から。今月は停止とか停滞と出ています。運勢が強いんですけどね、停止停滞なんですね。今月ね、成果は出ます、成果は出るんですけど、六白金星はこだわりが強いんですね。自分のやり方がある、自分の感情があるという星ですので、成果は出るんですけど、なんか自分のやりたかったやり方じゃなかったな、自分はそういう感じで成果を得たいわけじゃなかったなみたいな成果なんですね。だから成果が出てもなんか文句が先に出ちゃうっていうところがあります。そういったことは運気を下げてしまいますので、今月は停止とか停滞とかね、こうじれったく進んだ成果かもしれないですけど、文句を言わず喜んで受け取るというふうにしてください。続いて2番、人間関係、家族関係です。人間関係、ちょっと揉め事があるかもしれない。六白の人は関係なくても周りが揉めて、なんとかしてっていうふうに言われるかもしれません。また家族関係はですね、家族に対しての期待が大きくって、ちょっと押し付けがましくなっちゃうかもしれないですので、今月家族にあまり期待しすぎない、さっぱりするというふうに心がけてください。続いて3番、金運です。金運いいです。欲しい金額を設定して臨んでみてください。続いて4番、健康運です。健康運は夏でちょっと暑くなってきてますので、食あたり注意、お腹ですね、下痢とかなっちゃいそうですので、食あたり注意です。そして5番、今月のアドバイス、おすすめパワーストーンはルビーインゾイサイトという石ですね。なんか緑の石にルビーが入ってこうぐにゅぐにゅっと混ざっているような石なんですけども、今月ね、運勢がいいのになんか運勢がいい感じがしない、停滞して、六白がねパッパッパッとやりたいせっかちな星なのに停滞している、でも運勢がいいみたいな、そういう複雑な感じなんですけど、そういった複雑な気持ちを受け止めてくれるようなパワーストーンになります。そして生き方のアドバイスですね。南東にいて9個のうちで一番いい場所に来てるんですね。でも五黄土星の気を浴びてますので、五黄というのは重々しくて問題とかトラブルとかね、そういった意味もありますので、なんかこういい感じがしないっていう運気なんですね。六白はね、せっかちな星で停滞感も嫌っていうところもあるんですけども、もう一つ六白がなんとなくこう優れないなって思う原因の一つに人間関係があるんですね。もともと六白金星はね、あまり人間関係構築が得意じゃないんですね。自分が何でもできちゃうので、それを相手にもこう期待してイライラしちゃうっていうところがあって、周りがついてこれないような感じがあります。また空気を読むのが基本的に苦手なんですね。
なんかその時にそれを言っちゃったら爆弾発言みたいなことをパーッと言っちゃって周りが凍りついちゃうっていうようなね、そういった空気を読めないっていうところがあります。でもですね、六白の人に空気読んでねっていうのは無理な相談なんですね。だったらもう空気を読むということは諦めて、気にしないで笑顔で優しく進むということをしてみてください。あ、自分空気読めないんだよなっていう、こうおどけた感じでにこやかにふんわり進んでいくということですね。そうすることで周りの人が何何っていう感じで許してくれますよね。そういった時にこうプライドが邪魔してこう何って何みたいに反応しないように六白の人ねやっちゃいますので、そういうことを注意するっていうことですね。基本的に何でも一生懸命な星ですので、笑顔と優しさがあればきっと理解してもらえると思います。今月はね、良いご縁のつなげる良い月になりますので、ぜひやってみてください。ラッキーカラーは黄色、ラッキーフードは甘酒、そしてラッキーアイテムはトイレ掃除です。最後に同階六白金星、トラブルの処理頼まれる、傾斜六白金星、引き寄せ力が強いです。はい、いかがだったでしょうか。六白金星の9月の運勢でした。参考になったよっていう方はいいねボタン、チャンネル登録お願いします。私は毎週木曜日夜8時からライブ動画を行っています。気学が好きな人が集まってコメント中心におしゃべりしましょうという、おしゃべり九星気学というサブチャンネルでやっています。ご興味ある方はぜひ遊びに来てください。私の公式 LINE からご案内してますので、よければ公式 LINE にご登録ください。また私が毎朝行っているキジカフェ、非番吉報という開運方法です。こちらは私に合った吉報に出かけていってお茶を飲むという開運方法で、シンプルなのにとても効果が高いです。動画をご覧になっている方全員におすすめです。キジカフェオンラインサロンでできるようになりますので、ぜひご入会ください。1ヶ月無料試しができます。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録であなたも幸運体質に。それでは今日はこの辺で、ごきげんよう。